大家好、台湾ダーへ台ギーパーやベライ開始や。台湾ダーの台湾語カルタ、今日も始まります。今回の音は M。では早速見てみましょう。麻魚咩時冒麻糬，麻魚咩時冒麻糬。うなぎが夜餅をもぐもぐ食べる。モアヒーはうなぎ。モアーとも言います。台湾ではタウナギ、シェンヒーの方が食材としては一般的ですね。メーシーは夜のこと。アムシーとも言います。カゴは晚上、夜晚なのでだいぶ違いますよね。メーシー、アムシーは台湾語らしくて素敵な表現ですね。マウは歯を使わずにもぐもぐするというちょっとマイナーな動詞です。あまり使われないので覚えなくても大丈夫です。モアチーは餅。これは日本語の餅から来た言葉です。ただ日本の切り餅とは違い、台湾のモアチーはもっとふにふにして柔らかい食感です。ぜひ一度食べてみてくださいね。M を語頭に使った言葉は台湾語の中ではちょっと少なめです。辞書でもそこだけ薄いぐらいです。でもその分よく使う大切な基礎単語が入っているのでご紹介します。みきゃ。これはものという意味。一般名詞としてとてもよく使います。麻煩。めんどくさい、煩わしいという形容詞。また、人に頼み事をするとき、麻煩りと最初につけて、お手数ですがの意味で使ったりします。これは覚えておくと便利な表現ですね。my。何々するな、何々しないでの意味。my の後に動詞をつけて禁止を表します。my茶。食べないで。my bon。触らないで。となります。これはぜひ覚えてくださいね。では最後にもう一度 M のカルタを聞いてみましょう。麻魚咩時冒麻糬，麻魚咩時冒麻糬。これで M の音はマスターできましたでしょうか。では次回もお楽しみに。感謝大家收看。再会。